伊賀牛生産直売伊賀肉のことです。伊賀牛のことなら何でもお申しください。よろしくお願いします。20年間、頑張って走り続けてくれた冷凍スライサーっていうものがあるんですけど、お肉の切るスライサー、とうとう20年過ぎてからちょっと止まってしまいました。やっぱり無言でウィーンと言いながら頑張ってくれた冷凍スライサー、20年がちょっと限界でした。今日は修理に入って、定休日なんでね、修理に入って、代替品がとりあえず来てます。やっぱ機械もね、20年っていうサイクルはやはりちょっとガタが来るのかなと。でもよく頑張ってくれましたね。20年間冷凍をずっと切り続けてくれた、感謝です。